ちょっとサイズ感がやっぱり、この S とかがなくて、ちょっと違いだけ、サイズ感がやっぱり。アニメ見てるとか言ってて、そうなの、うん、のしっかり目見ながら言うのよって、そのお客さんが集まるっていう意味で言うと、あの挑戦しやすい色味をあえて狙ってて、例えばめちゃくちゃハイトーンとかっていうのは可愛いなとは思う反面、やっぱりなかなかこう挑戦できる人って限られると思うんで、僕は一応ブリーチ1回まででなんとかいける中明度のスタイルに可愛くアレンジするっていうのをなるべく意識してて、じゃあお客様も、あ、これぐらいだったら私も挑戦できるかなとか、美容師さんも、あ、これやったら習ったらできるかもっていうのを多分思ってくれるから集まってくれるのかなと思ってます。思わないです、思わないですけど、自分が作るスタイルはもう世界一可愛いと思ってます。おー、はい、だから全然素晴らしい、はい、その僕より上手い人はいっぱいおるけど、でも僕のお客さんに対しては僕が世界一可愛いと思ってるから、そう、そこに関しては全然揺るがない。お客さん帰るときに後ろ姿見えるじゃないですか、はいはい、わ、あのスタイルめっちゃ可愛いと思って返してますね、そうじゃなかったら返したくないですね、だから。はい、それはでもほんまに、もうほんま美容の話と同じ厚さでお笑いの話してるんで、今すごい真面目な話小籔を尊敬してるから、小籔言うてもてるけど3つ関係で小籔さんじゃなくなって、ありますよね、芸能人って固有名詞感が、そうなんですよ、そうなんですよ、結局ね、なんとかさんって読みにくいっていうか、まあまあ、そういうことじゃあえて言うなら小籔さんはめっちゃ尊敬しますね。かわいい、全部上げた方がかわいいかな、ね、なんかちょっと半端でももったいしちゃうね、かわいい、いや、めっちゃゆっくりのペースで噛むやん。バッチリ、バッチリ、可愛いの撮れたらめっちゃテンション上がる、可愛い、ありがとうございます、あ、ほんまですか、これ無加工なんですか、もちろん、はい、これはあれするんですけど、なんか、アホミック、動いてない、ブームなんです、ブームなんです、いきます、せーの、美容で言う
と僕は人に教えたりがすごいこうずっと苦手でやってたんですけど、それやっぱセミナーするようになったのもあって人に教える教え方を勉強するように、伝え方とかを勉強するようにもしてますかね。それがまあ挑戦といえば挑戦ですかね。また連絡します。ありがとうございました。楽しみにしてます。お疲れ様です。ロングを編み下ろしのスタイルっていうのがやっぱりすごく人気で、これだけに限らずやっぱりこう上げてる中でもこう編み下ろしてるスタイルっていうのがやっぱりいいねも多いし保存数も多いなっていう感じになるし、ブリーチ1回ぐらいでできそうなカラーに編み下ろしっていうのがやっぱりすごく僕の投稿では人気ですね。やっぱりどうしてもこう多くなるんですけど、いろんなパターンを作ってあげてる感じですね。今はあまりこう技術的なことをインスタでは発信してないんですが、やっぱりその美容師さん、その特に若手の1年目2年目の美容師さんとかがもっとアレンジとか好きになってくれるなってほしいなって僕は思ってるんで、簡単なハウスじゃないけどアレンジのやり方とか、どうやったら可愛く写真が撮れるよとか、そういうのを発信していきたいなと思っています。サンっていうブランドなんですけど、このサンさんと僕コラボレーションして結構こうアクセサリー作ったりとかさせてもらってて、ですごいこのブランドすごい人気で、それこそスターバックスとコラボしたりとか、サンリオさんとコラボしたりとか、本当ディズニーとコラボしたりとか人気のブランドで、僕思ったのは、ダッカールつけるだけだとなんとかならなかった。だから別にバブルでいいんですけど、今の、前もそうだったんですけど薄くはもうできない。え、薄くできますよ。強度落ちる。バングルにして、バングルが一番多分こう丸じゃなくて平面があってこうの方がいい。の方がなんか止めやすいから、だから こうやっていつも僕が言ったことをすぐ形にしてくれる。いやしてへんやつもある。できひんやつはできひんやつもあるけど、横から見たらこういう感じにしたいってことですか。あ、そうその方が、でもそれやと不安定になるかなって。このここはグリッ、形状がいいですよ、こうニューの。そう、全然どうしてもいいけど、ひとまずシンプルなやつを作って、付け加えるみたいな感じにしてきます。梅田くんこと最近あります？ありませんか、ね、ないんかい。ありますのテンションみたいな。僕いつもあれやってるときはシャンプーもそのまま入れるんで、泉ちゃうやん。泉ちゃうやん。それはもうみんなが言うからやっても、やっぱ欲しいでしょ。欲しいもそうやし、でもこの黄色僕やっぱえ、そうなんだ。またまたで、そこまでできない。そうだね。言ってたんですけど、僕は基本的には怠け者で、いかに効率的に、いかにこう楽に仕事ができるかっていうのがすごい僕は大事やと思ってて、でそれを最大限やっぱり簡単にしていくために、まあ、アイテムもそうだし、で薬剤も含めて選定してる感じがあるんで、あ、これやったらもっと便利なのにっていう風に感じた時に、あ、これをじゃああの人に作ってほしいなとか、あの人にお願いしようっていう風に考えてますね。僕もやっぱそのすごいこう周りの人に恵まれてて、与えてくれてる、僕にいろんなものを与えてくれる人が多いんで、逆にその僕自身が与えれる、まあ、影響もそうだし、まあ、例えば助けれることもそうだし、その技術を聞かれたこともそうだけど、なるべくこう教えるというか何かを与えれるように、まあそれはお互いだと思うんで、してるようにはしてますね。今となってはまあ長所でもあり短所でもあるかもしれないけど、楽天的ですね。なんかもうしょうがないなっていう、その良くも悪くももううまくいってたら嬉しいけど、ダメだった時にまあ仕方がないなっていう、まあいい意味で諦めれる、いい意味で切り替えれるっていうのが多分長所だと思います。何ができないですか？書くってなっちゃいます？了解です。で、ちょっと挟むだけで、ここの挟んだところのプレートのカクッとしたラインにスライスももう決めちゃう方がよくて、だいたい1センチ折り返して
それを離してあげて、また今折り返す、はい、挟んで手首を返す、少し下に下げてあげる、で左手でこのちょうど今挟んだところを持ちます。指で持って逆に返して、この山がこの谷のところに来てくれるんで、うん、動きが出やすいの分かります、ね、そうそう、グーッと返して、でグッと奥に、はい、そうです、狭めでもいいかも、手を、あ、そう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 、ほんで奥に押し出す、でも最後入れ替えて、とにかく薄くするっていう意識でいくと、上じゃなくて奥に倒しながら、この立ち上げがアレンジにおいてはすごい重要になってくるので、じゃあ分かりやすい、ありがとうございます、本当本数も少なくて済むん で動かしたいところでですけど、あくまでそのベース巻きのところは一番引き出すけど、そこをゆっくりで押さえてあげて、できる感じかなと思うので、それはその巻くとこ巻かないと、さとかってなかったし、どうやったらやってオイル塗りたくってでスプレー、オイル塗り、でも僕はまあお客様で言うとオイルだけっていうのもやっぱありますね。で上げたら多分デザイン可愛くなるので、あのポイントが来るようにしてあげると、で一応僕が意識してるのはこの目の下のこの頬骨のラインにポイントのボリュームの位置なんですよ。だから最初に引くのこの毛と、その後ろのこのデザインになるこの引き、なんだそんな大根ですか。あの自分ももっと上手くなりたいと思って見ている方がほとんどだと思うんですけど、ヘアキャンプはあの誰でも出れると僕は思ってて、でチャンスは多分きっとみんなにあって、僕も別に数年前までこんな風にヘアキャンプに出れるような美容師じゃなかったんですけど、自分の好きを磨き続けてやり続けて、その結果がこうやって今皆さんにこうやってお伝えできる側にたまたまなってるだけで、これは例えば1年後の皆さんの姿かもしれないし、もしかしたら3ヶ月後の皆さんの姿かもしれないんで、誰にでもチャンスはあるんですね。多分ヘアキャンプはその最たるもので、ヘアキャンプの皆さんはフォロワーの数とかで見てなくて、本当にその技術だったり人柄だったりで見てくれるんで、その見てる方でヘアキャンプに出たいと思ってる方は、今自分が好き で得意でやってることをどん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 やっていけば、そのヘアキャンプに出る側にはなれると僕は思うんで、ぜひやってみてください。